どう？考えは決まったかしら？ええ、何でも。とっくに、でも今はもう既存の航路をたどっても今まで通り、秋、私たちはこれ広い星の海はあんたが他の人と性格は確か、あんたには他の自分で理解する、あんたは性格はあそんなにかしこま、あんたが宇宙ステーションから気分、そうだ、列車にどうかんなら。Till we make it. Oh. Boy. We will. Come with me, take the journey.そこのぼんやりしてるお前、お前のことは姫子から聞いて、最近お前は特別だといろんなやつから乗車したからにはここのルールに従う。俺はパム、ここの車掌じゃ。もう来たのか？社交辞令と。なの？み、ああ、そういえば、うん。みつきちゃんの部屋なら、炭鉱の部屋？炭鉱は、みつきちゃんの部屋は、お前、あれを、姫子の趣味でな。あれは少し、列車の跳躍、安心しろ。姫子は蓄音機で音楽を聴くのが好きなんじゃ。ちなみに要は黒い円盤。電子機器の音が聞こえるよ。お前か。何か用か。そうか。かつてアキビリが歩んだ道だから収集した資料を資料室のアーカイブに。あの端末が見えるか。鍵がかかってない。少しだけなら
乗客は注意せよ。各乗客遅いぞ。これでやっと揃った。どうせあいつは来ないじゃろ。ああ、そうじゃった。車掌からのちょっとしたボーナスじゃ。銀河列車アイオン、 SF 映画の世界にでも召喚されたのか。俺の体の中に性格とかいうわけのわからないものまで。星を捕まえてるの。うちもやったことあるよ。ま、星じゃなくてライトだったんだけどね。氷の中から目覚めた時、おぼろげに星の光が見えたんだ。だから思わず手を伸ばしたんだけど、その時それを列車のみんな、あ、まだ列車に引き上げられる前、うちは姫子と妖おじちゃんと、あともう一人の誰、さあね、昔のことは全うちが誰なのかも、本当の名前もどこから来たのだから、うちは列車に乗って一緒に旅をしてるんだ。ありゃりゃ、なんか重い話になっちゃったね。そんな顔しないでよ。請求列車に乗るなんて経験めったにできないんだから。あ、車掌さんだ。すでに列車は宇宙ステーションの安全範囲から出ておる。二人はちゃんと座っとくように。うん、毎回わざわざ言いに来なくていいんじゃないかな。パム、乗客の美月なのかが毎回自分のこれを、車掌さん、ジュースもらっていい？まもなく跳躍が始まる。しっかり準備をするのじゃ。転ばない。
何千年も過ぎ、今の…え？あの真っ白な星が今回のうちらの目的地なの？そうよ。今回の開拓の旅はそう簡単にはいかないようね。空間パラメータ異常、世紀の安定率が 12% まで下がる。プラン変更じゃ。この駅での停車期間を7日から無期限に延期するぞ。無期限じゃ。通常の地面を走る列車で例えたら、まるで線路が突然途絶え、そういう時は緊急停止。強引に進めば取り返しの。今回もこうなるなんて言わなくてもわかるけど、今の世紀の異常も。暫定検測の結果はもう出ている。異常の根源はやはり性格だ。ああ、君の体内にある性格と同じ物質だ。心配しないで。性格に関する謎は多く、ヘルタでさえ完全に解明できてない。でも私、ただ一つ確信できるのは、性格の降臨は文明や生態系に劇的な変化を。ヤリーロ6がこのような氷に覆われた星になったの。私たちの推測では、性格はあるアイオンが各世界にばらまいた災禍の種、災いの根源を絶たないと。やっとうちらの本質に気づいた。旅の目的ははっきりしてるわ。この世界には。いいよ、また力を合わせる時が来たね。誰かが留守番してないと。パムが殺されに、私たちはさっき。今回も俺たちの出番はなしか。あんたが行きたがっているのは知ってるけど、これでいいのなら、タンコを見つけて話し合ってきたら。彼、多分すでにヤリーロ6に関する生態と観測データを整理し始め。